JR 東日本によりますと、東海道線の東京から熱海駅の間、横須賀線の大船から久里浜駅の間など、現在運転を見合わせている区間について、最終列車まで運転を再開できない見通しだと発表しました。 JR 東日本です。現在運転を見合わせている区間について、最終列車まで運転を再開できない見通しだと発表しました。ただ、津波警報などが解除され、安全であることが判断できた場合には運転を再開する予定だとしています。